はい、皆様こんばんは。3時ぐらいにカラオケの、ちょっと、恥ずかしいものを載せてしまいました。ちょっと妻とですねお出かけ用事でありまして、その帰りにですねちょっとカラオケをしました。久しぶりだったんですけども聞いていただきましてありがとうございます。はい、マロンちゃんパウチフードはほとんど手つけずにカリカリのみ食べておりました。はい、ここからはマロンちゃんの朝ですかね、ちょっとお出かけする前に、そうですね夜明け4時ぐらいから、走り回って運動してたので、眠くなったみたいでふみふみタイムです。はい、ここからは、カラオケ後、帰ってきたタイミングでマロンちゃんを撮っております。ちょっとマロンちゃん機嫌悪そうな顔しております。カラオケ行ってきたんかって感じで、まあ眠いって感じですかね、どっちかというと。今もキャットタワーの上で寝ております。はい、ゆきちゃんがお野菜タイムになっております。はい、お野菜タイムの前にフライングをするのでちょっと閉めました。はい、自力でまた開けております。まずはレタスです。はい、次はですね、人参を選びましたが、ケージを掃除この前にしたんですけども、人参すでに食べているので、固まっております。やっぱ人参じゃないって感じで、きゅうりを選びました。ちょっとだけブリケツです。一瞬ですね。昨日と今日ですねちょっと変化球ということで焼きそばと、カラオケになりましたが、これからは、ゆきちゃんとバロンちゃんを、まず中心に取っていこうと思っております。変化球はなしで、まあご飯は乗せるかもしれないですけど、それぐらいで、やっていこうと思っております。よろしくお願いします。はい、続きましてリンゴです。ちょっと取りづらいかなと思いましたが、あっさり持ってきました。バリバリ食べております。だいたいですね、カラオケ後の、動画になっております。自分はちょっと夜に帰宅しまして、夜7時ぐらいですかね、それから撮っております。はい、どうもありがとうございました。